こんにちは、日向洋一です。それでは、経営者のための離婚の危機脱出100の知恵ということで、お話をしていきたいと思います。これをご覧になっている方は、この冊子を PDF か、郵送で、リクエストしてくださった方、もしくは、私のメールマガジンを、読んでくださっている方にこの、動画をお届けすることになります。でこの、PDF ファイルもしくは冊子を、申し込んでくださった方は、今日が1回目になります。そして、これから、100回にわたって、このお話をしていきたいと思います。で、以前この、動画をご覧になった方は、今回はですね、バージョン2ということで、新たに、これを取り直しています。で以前のものは、音響が悪かったっていうのと、あと内容的にも私も常に学んでいますので、内容的にももう少し豊かなものにできたらいいかなと考えています。ということで、この、1番からお話をしていきたいと思います。まずは今回は、この説明ですけれど、経営者の方々、特に男性の経営者の方々で、ご夫婦の関係に問題を抱えていらっしゃる方々のお役に立てばということで、この100の知恵を準備しました。基本原則、そして経営者の罠、男性と女性の違い、そして、短期関係修繕策と、長期関係繁栄策ということで、5部構成になっています。でそれを、一つ一つ、100個の項目がありますので、ご説明していきたいと思います。ということで、お付き合いいただければと思います。それでは、早速ですけど、第1回、満たされる夫婦関係は人生最大の祝福、悪い夫婦関係は最悪の災いということでお話をしたいと思います。1番1回目ですけど、夫婦の関係、について考えてみると、一番近い関係なわけですよね。一番親密な、関係になるわけです。で私たちは生まれた時から、ざっくり言って0歳から25歳とかね、30歳ぐらいまでは、一番近い関係っていうのは親との関係になるんですね。そして25歳から、例えば平均寿命でも85歳とかまで生きるとして、一番近い関係っていうのは、夫もしくは妻との関係ということになるんですね。ですからここざっくり考えて60年、ここ25年ですね。だからそう考えると、やっぱり人生のほとんどの一番長い部分で、この成長の過程ですので、成人してからというかですね、大人になってから死ぬまでの間、一番近い関係だということなんですよね。他にも、友人関係とか、夫婦以外のね、家族の関係っていうのもあるわけですけど、一番近いっていうことを考えると夫婦の関係になるわけですね。だから人生の幸福、幸福度というのは、この関係が丸か×かで、ほぼ決まってしまうと言ってもいいでしょうね。ソクラテスという哲学者は、あなたが良い妻と結婚したらあなたは幸せになる、あなたは悪い妻と結婚したらあなたは哲学者になれるという、冗談みたいなことを言っていますけど、幸せっていうのはこの夫婦関係が、良いか悪いかで決まってしまうということですね。当然私は夫婦関係のカウンセリングをしていますので、
その関係で苦しい思いをされている方々 の、 ご相談を受けているわけですけれど、本当に苦しいですね。 ある人はこういう墓場のようだというふうに、命がない、命がなくて死が支配している、本当に息ができないとか息苦しいとか、そういうふうに表現されますね。そして、夫婦関係がいい場合は、地上の天国なんて言った人がいますね。ですので私たちは、特に経営者であれば、仕事が全てというふうになりやすいわけですけれど、家庭、夫婦の関係が幸せになるということが、人生の一つのゴールとして掲げていいんじゃないかなと思います。むしろ人生を、パブリックとプライベートというか、公と、私的なエリアに分けると、公なところっていうのは、昼間仕事に出ているということを考えて、土日を休むと考えたら、ざっくり8時間かける5で40時間、経営者であればこの倍ぐらい仕事してる人いると思いますけど、で残りの16かける5と、こっち週末は24かける2、でこれ48時間ですよね。で 16×5 の5630の、80時間だから128時間は家庭で過ごしてる、私プライベートの時間っていうふうに考えると、人生の何て言うんでしょう、これざっくり比でいくと1対3ですね。人生の4分の3は家庭で過ごしているっていうふうにざっくりですけどね言えると思うんですよね。だからここに心血を注いでいる人はいっぱいいると思います。そしてそれは悪いことじゃない。だけどこっちに心血を注ぐっていうことが大事ですよっていうことを一番最初にお話ししたいと思うんですね。で問題はビジネスに関する本というのは山ほどありますけど、家庭の関係というか、夫婦関係に関する本というのは非常に少ないわけです。でしかも男性向けに書かれたものって本当に少ないですよね。でだからなんか男が夫婦関係について、女性について、妻について学ぶということはあまりかっこいいことだとは思われてないわけですね。でも人生の畑に例えて考えると、人生の畑があって4分の1が仕事で4分の3が家庭だとしたら、ここを耕してここから豊かな実りをもらうためにたくさんの時間を割いて、当然のことだろうと思うんですね。で私自身はクリスチャンですので、聖書の中にたくさん夫婦関係について、家族関係について、人間関係について書かれていますので、そこから学んでいって、そして今回のこの100の知恵でもたくさん聖書からの知恵を分かち合いたいと思いますけど、一番最初に覚えておきたいのは、人生の幸福度は夫婦関係で決まっちゃうということですね。それが全てではないですけど、ほとんどだということです。英語の表現ですけど、ハッピーワイフイコールハッピーライフということで、これからこのビデオ100本撮っていきますけれど、それについて一緒に考えていきたいと思います。私自身も学んでいる途中ですので、考えながら一緒に学んでいって、私は家内の夏にとってより良い夫になることができればなということを願っています。そしてあなたもこれを見て、奥さんのためにより良い夫になる。そしてそのことによって、奥さんも自分も、そしてお子さんがいらっしゃればお子さんたちも幸せになる。ということを目指していきたいと思います。
はい、この動画をご覧になっている方でまだ私の無料のメールマガジンに登録されていない方がいらっしゃいましたら、 YouTube でご覧の方は説明文の一番上のところに私のウェブサイトに行くリンクがあります。そして私のウェブサイトの中にメールマガジンに申し込むアドレスを打ち込むフォームがありますので、そこから申し込んでみてください。動画を撮るたびにEメールでお知らせします。それでは今日はここまでにしたいと思います。ありがとうございました。